はい、どうもメディエンスター。今回ですね、ワンパンマンチャレンジ20日目ですね、なんですけども、あのね、動画がね消えちゃったんですよね。22、21、22っていう3日間かな、そうです、3日間ちょっと動画消えちゃって、でさすがにやばいなと思って復元のね、はい、どうもいいです。では今回ですね、ワンパンマンチャレンジ20回目になります。なんですけど、ですね、今日から3日間、20、21、22日の動画が、消えてしまって、ちょっと3日間なら前までなんか1日とかだったからちょっといいかなと思ったんですけど、3日間ってさすがにやばいなと思って、有料でね、あのメモリーカードのリカバリーするやつを買ったんですよ。6000ぐらいだったんですけど、まあ修復してくれないと、結局3つともなんか分かんないけどエラー出ちゃうんだよね。エラーが出てあることあるんだよ、そのリカバリーの項目に入ってて、なんだけど押してリカバリーしようとするとなんかエラーが起きましたって出るんだよね。何のエラーかも分かんないんだけど、そうだな、せっかく6000ぐらい使ってやったのに意味なかったなと、ちょっとしたあの無駄な買い物をしてしまいました。なんでね、あの今日から3日間そう動画がないので何かしようかなと思ったんですけど、まあ思いつかないまあ思いつかない、なので昔話をね見ようかなとみんな昔話最近見た？いや多分見てないと思う。それ俺もね見てなくてね、で YouTube に載ってるじゃないですか、いろんな昔話。いやそんなのね何かを見ようかなと思います。じゃあ早速ね見ていきましょう。もうこれあのゲーム用のヘッドホンなんだけど、いつもこれで使ってね、あのいろんなの聞いてるんだけどさ、今日はね、あのね、なんだっけ、何からいきましょうか。じゃあ定番いく？定番いきましょう。定番。桃太郎。昔昔あるところにおじいさんとおばあさんがおりました。おじいさんは毎日山へ芝刈りに、おばあさんは毎日川へ洗濯に行きました。ある日のこと、おばあさんがいつものように川で洗濯をしていると、川上から桃が流れてきました。すると今度は大きな桃がどんぶらこうどんぶらこうと流れてきました。おやまあ、なんと大きな桃だこと。おばあさんは大喜びで桃を拾い、よいしょと担いで家に持って帰りました。ああ今戻ったぞ。おお、待っておったで、早く上がりなされ。どうしたんじゃ、おばあさん。今日川で洗濯をしておったら大きな桃が流れてきてのう、じいさんに食べさせたいと思って拾ってきたんじゃ。おお、そりゃありがたい。二人は桃を割ろうとしました。すると、おお、なんと中から男の赤ん坊が出てきました。わあ、こりゃあたまげた。なんとまあかわいらしい赤子じゃの。おじいさんとおばあさんは桃から生まれたこの赤ん坊を桃太郎と名付け、二人で育てることにしました。桃太郎は
ご飯やおかずを1杯食べれば1杯だけ、2杯食べれば2杯だけ、3杯食べれば3杯だけ、どんどんむくむく大きくなりました。大きくなった桃太郎は力持ちで賢く心の優しい男の子になりました。おじいさんとおばあさんはそんな桃太郎をそれはそれは可愛がり大切に育てました。ある日、桃太郎が薪を割っていると一羽のトンビが飛んできました。桃から生まれた桃太郎よ、山越え谷越え海越え鬼ヶ島へ行け、鬼退治に行け。じい様、ばあ様、私は大きくなったので鬼ヶ島に行きます。なんじゃと。やめとくれ、そんな危ないこと。食べ物を奪ったり畑や田んぼを荒らしたりする悪い鬼を退治したいのです。ならん、大きくなってもお前はまだ子供じゃ。おじいさんたちは桃太郎を止めようとしましたが、桃太郎の気持ちは変わりません。仕方ない、鬼ヶ島に行くがいい。じゃが必ず無事に帰ってきてくれよ。はい、約束します。おじいさんとおばあさんは桃太郎のために新しい羽織や袴、頑丈な金のわらじ、見事な刀を用意しました。そしておばあさんは日本一のきびだんごを作り桃太郎に持たせました。これを食べれば100人力。ありがとう、おばあさま。じいさま、ばあさま、行ってまいります。こうして桃太郎は鬼を退治するため鬼ヶ島へ旅に出たのでした。桃太郎が村外れまで来ると、ワンワン、犬がやってきました。桃太郎さん、桃太郎さん、そんな立派な刀を持って一体どこへ行きなさる。鬼ヶ島へ鬼退治に参るのだ。お腰につけた袋の中は日本一のきびだんごだ。これを食べれば100人分の力がつく。一つください、お供します。ありがたい、一緒に鬼を懲らしめよう。犬はきびだんごをもらって食べ桃太郎のお供になりました。桃太郎と犬が山の中まで入って行くと、今度は猿がやってきました。桃太郎さん、桃太郎さん、こんな立派なわらじを履いて一体どこへ行きなさる。鬼ヶ島へ鬼退治に参るのだ。お腰につけた袋の中は日本一のきびだんごだ。これを食べれば100人分の力がつく。一つください、お供します。ありがたい、一緒に鬼を懲らしめよう。猿はきびだんごをもらって食べ桃太郎のお供になりました。桃太郎と犬と猿が谷を越えていくと、今度はキジが飛んできました。桃太郎さん、桃太郎さん、そんな立派な登りを持って一体どこに行きなさる。鬼ヶ島へ鬼退治に参るのだ。お腰につけた袋の中は日本一のきびだんごだ。これを食べれば100人分の力がつく。一つください、お供します。ありがたい、一緒に鬼を懲らしめよう。キジもきびだんごをもらって食べ桃太郎のお供になりました。桃太郎たちはいくつもの山を越え谷を越え海に出て鬼ヶ島を目指しました。見えたぞ、鬼ヶ島だ。桃太郎たちはついに鬼ヶ島にたどり着いたのでした。島の入り口には高くて大きな門がありました。まずはキジが空から中の様子を見てきました。鬼どもはゴロゴロと昼寝をしています。次に猿がひょいひょいと門を乗り越え中からかんぬきを開けます。そして犬が重い扉を押し開きました。やい、日本一の桃太郎が悪い鬼らを成敗しに参った、覚悟しろ。驚いた鬼どもが目を覚まし桃太郎たちに襲いかかってきます。桃太郎は向かってくる鬼を次々に倒しました。きびだんごを食べて強くなった犬、猿、キジにとっても鬼は敵ではありません。
鬼の大将は館の奥で酒盛りをしていました。親方さんは大変です。桃太郎と名乗る者が乗り込んできました。桃太郎、なんだそれは。痛い。私が桃から生まれた桃太郎だ。お前を成敗する。このわしにかなうとでも思っているのか。大将は大きな金棒を振り回しました。しかし桃太郎も負けずに刀を振りかざします。なんと、あう、どうか命だけはお助けください。もう人々を苦しめることはしないと誓うか。誓います。二度としません。本当だな。本当です。よし、ならば命だけは助けてやろう。許してもらったお礼に鬼は持っていた宝物を桃太郎に差し出しました。桃太郎たちはまた海を越え、谷を越え、山を越え、家に帰ってきました。帰ってきた桃太郎をおじいさんとおばあさんは大喜びで迎えました。桃太郎は持ち帰った宝物を村のみんなに分け、犬、猿、キジにはご馳走してあげました。それから鬼ヶ島の鬼は現れず、桃太郎はおじいさん、おばあさんといつまでも幸せに暮らしました。めでたしめでたし。はい、ということでね、桃太郎終わりました。あれだね、ちょっと話が違うところが、俺が知ってるのと違うところがあって、最初あの桃、おばあさんが川で洗濯しに行くじゃん。で最初にあの小さい桃が来るじゃん。あれなかったですね、最初から大きな桃が来てて。イメージ的にあれ、あの桃太郎入ってる大きな桃ってもうちょっと俺大きいイメージだったんだけど、まあそうだね、やっぱ赤ちゃんが入るぐらいの層の大きさだったなっていう。あとあのやっぱ犬猿キジの、なんで君たちあの鬼退治しについてきたのっていう謎。ちょっと謎だよね、いきなり来てさ、いや音もするよみたいな、なんかあったんだろうね、その自分のまああの 犬のかね、あの仲間が鬼になんかやられちゃった、ね、そういうのないと、ね、行く意味ないもんね。あの犬の立ってる時のシュールさ、あれあれやばいな、あのなんかなんだっけ、船操縦してたでしょ。あの時の立ってるあの姿はすごいシュールでしたね、見てて。なんか猿はまだ立ってるの分かんないけど、犬が二足歩行してるのすごい面白い。はい、ということでね、桃太郎、いやあのすごいんじゃないですか、昔話って。本当しっかり物語になってて、起承転結があってね、てて面白かったですということでね、今日はあの20日目だね、20日目の分終わりです。また明日、次はね、なんだろうね次なんだろうね、何がいいかな、まあ何かね、また昔話を見たいと思います。はい、ということで今回はこれでおしまいです。ではまた明日。これはワンパンマンチャレンジカード、1回ごとにハンコがつくよ。グール、動画を見てくださりありがとうございます。少しでもいいと思ったらチャンネル登録、高評価、コメントなどなどよろしくお願いします。ツイッターもやっておりますので、そちらもフォローしてね。ではでは、またじゃあねー。